ミルカミルカの皆さん、10周年おめでとうございます。ありがとうございます。と言いましても、私たちも来年で20年を迎えるんですけども、ですね、ミルカミルカさんとは3年ぐらい前ですが、先ほどゴッティちゃんからご報告ありましたが、私たちの演奏している曲をミルカミルカさんが演奏してくださるというご縁がありまして、3年ぐらい前からね、一緒にというか、時々お会いしたりしてるんですけど、個人的には私、三島今日で3回目なんですが、とっても大好きでですね、来るといつも源平川を歩いたりとか、本当に水のきれいな街で、この前のアドマチックでやった時も本当に周りで住んでもいいかなとか思ったんですけども、今日は今のところ雨も大丈夫でね、帰りちょっと危ないですけれども、ちょっと三島の街をまたちょっと楽しみたいかなとも思います。ということで女性3人なんですけども、聞いてください。
歩めにご支援の
さんという方がなんか作ったみたいで、それでまだ歌っていいですかって聞いてないんですけど、多分公式の時に会うので歌いました。これからもよろしくと伝えておきます。というわけで、次の曲ですね。Why Not Youと言いますのは、最初の2曲シクリスと岩山の踊りをやったんですが、それはロスインカスというグループの曲でありまして、その中のメンバーのホルヘイ・クンボさんですかね、彼のCD の中に入っている曲で、ちょっとモダンな感じの曲なんですけど、聴いてください。一部あと2曲演奏なんですが、次の曲は、メンバーを簡単に紹介しますとですね、ケニア・サンポーニャ、練馬区光が丘在住の、はい、お名前を。岩沢と言います。よろしくお願いします。で、私は東京の北区から来ました藤崎由美と申します。よろしくお願いします。群馬の館林方面から群馬県大浦郡明和町って多分15年ぐらいの村だったんですけどね、あえて町になりましたから来ました。園部佳代子です。はい。次の曲は「涙」という曲なんですが、佳代ちゃんの完全オリジナル曲ということで聴いてください。それとですね、この「涙」もなんですけども、私たち約20年間すごい、だらだらと練習をして練習をしてる時にお互いの音を聞いて、癒され合うと言いますかね、なんか一人で練習しててもなかなかち
チャラもただチャラチャラやってても面白くないんですけど、練習でこうケイナとかギターと合わせるとああいいなと思いながら20年続けてきたんですけども、練習の時は結構自画自賛してああいいよねとか言いながら自分を励まさないとね。いやでもね、とても音楽やってらっしゃる方は皆さん思うと思うんですけど、こうアンサンブルといいますか、この合わせた時のね心地よさで続けている方もいらっしゃるんじゃないかなと思うんですが、でそうだらだらやってきたんですけども、CD を自費出版2枚しまして、今日はですね5枚だけ持ってきたので次の曲の「涙」は2枚目の CD に入ってます。で最後の古上康さんがいつも演奏してくださる「後年どこかで」が入ってるのは2枚持ってきましたので、もしよろしければお声掛けください。宣伝広告部担当、今日珍しい、ほとんどね忘れてるんですけどね、私たちはね。そう、誰も持ってこないんです。今日私入れてきましたよ。ということで、会長の涙です。こぼれて
を演奏します。それはありがとうございます。これは南米の伝承曲にアシュレットオリジナルで日本語で作れたものです。ので内容は歌詞を聴いてちょっとアンデスの風景を思い出してちょっと想像してもらえればなと思います。では購入のどこかで聴いてください。
ます。